今日のポイント初めて来ました。近所なんですけども、一回も来たことなくて、やっていきましょう。川もだいぶ落ち着いてますね。ここは結構入りにくい場所なんで、そこまで人が入ってないんですよね。おお、ここはいいね。ラグーン来ました。いい感じ。唯一ここは止水ですね。これはいるんじゃないでしょうか。いいとこ入った。いいとこ入った。位置も完璧。おー、おっしゃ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 、来た。やっと来た。釣れです。日光大和ですね。日光と大和の間の子、まあ日光かな。日光大和です。釣れでした。一応釣り人の足跡は一個もないですね。ただ子熊の足跡ありますね。これでかっ。こんぐらいですから、これはタヌキでも何でもないです。これクマですね。怖っ。クマ来てますわ。子熊の足跡です。雨降った後ですから、まだ最近ってことですね。クマちゃん来たのは。出ました。ピンポイントで。これも大和日光ですね。日光かな。多分1年越してる大和日光かもしれないですね。交雑、綺麗なオレンジの斑点と白い斑点も入ってますから、これは YN 型ですね。楽園来ましたね。うわー、こんなとこあったんや。ここほんと入りにくいとこですから、釣り糸の形跡もないんで、結構あんま来てなさそうですね。ここもこれは食わせのタイミングもあるし、最高。よいしょー、一発目。おっしゃ、やっぱ来るよ。あー、でかいでかい。よいしょー。いやー、でかかったな今。
ブラックバスみたいな口開けてましたね。おっしゃ来た。よし。あーバレるな、なんかなんやろ。おっしゃおっしゃよし来ました。ビューティフォービューティフォー。日光大和かな。大和って言いたいけどちょっと白い斑点見えるんですよね。難しい。ほぼほぼ大和。いやーここいいわ。ここだったんだ。なかなか楽園は見つけられませんから、こんな連続ヒットの場所なかなかないですよ。よっしゃよしよし出た出た出ました。おおうわーうわーうわー綺麗。ザ・大和ですね。これ日光入ってないかな。綺麗な視点。ちょっとだけ日光わかんないけど22、3センチ尻尾怪我してますね。でかい。ああ行っちゃった。泳いでます。いいの出ましたね。こんな連続ヒットできるの久しぶりですよ。おっしゃ来た来ました来た。よし大和かな。ビューティフォー大和です。白斑点はないですね。大和イワナ。うわー綺麗な綺麗。白斑点若干あるかな。大和も白斑点あるのかな。まあほぼ大和ですね。いやここ楽園マジで3匹ここだけで同じルアーで違う。今ボトムやってます。さっき上っ面やっちゃったんで今ボトム重視でやってます。おっしゃおしおしおし来ました。おっしゃおし来た。いってー。今自分に当たりました。ルアーが網使えって話ですね。おっしゃよし来るね来るね。よし来ました。これもめっちゃ綺麗な大和。白い
ビューティフォーでございます。見事な山と見事なオレンジ、大々点というんですかね、支点というか綺麗ですわ。美しい。ありがとう。はい、今ちょうど入県して2時間経ちましたけども、結構釣れましたね。全然釣り人の、ね、気配がなくて、ちょうどなんか皆さんが入らないエリアなんだと思いますね。木曽漁協の中もほとんど入られてるんですけども、たまにこういうその川の中でもこの区間だけはみんな入んないなっていう、ちょっと入りにくいところあるんですよね。そういうところ狙ってやるとこれぐらい釣れたりします。兄でした。またお会いしましょう。